東広島市は中国地方の中で人口に占める外国人の割合が一番高い自治体です。市内には日本語を母語としない方がたくさん暮らしています。こうした方々とのコミュニケーションの際に役立つのが優しい日本語です。優しい日本語とは、普通の日本語よりも簡単で外国人にも分かりやすいように配慮した日本語のこと。例えば、ゴミを指定の日以外に捨てようとしている方に注意をするときには、指定の日以外のゴミ出しはみんなの迷惑になるけん控えてほしいんじゃけど、と伝えたいですよね。でも、優しい日本語を使って、ゴミを出せる日は決まっています。今日は燃えるゴミの日です。燃えないゴミは明日ここに持ってきてくださいね。というように、説明を短くシンプルにする方がより伝わりやすくなります。また災害時に避難所について教えるときには、豪雨災害などの際は避難所に避難しんさいよ、と難しい言葉を使いがちです。でも難しい表現を簡単な言葉に置き換えることが大切。たくさん雨が降って危険なときは安全なところに逃げましょう。ここから一番近いみんなが逃げるところはここです。誰が行ってもいい場所です。お金はいりません、と丁寧に説明をしてみましょう。他にも、食べられるのような受け身形や行かせるのような刺激表現は外国の方が理解しづらい日本語ですので、こうした表現をなるべく使わないことも優しい日本語を話すポイントになります。東広島市では優しい日本語出前講座も開催しています。優しい日本語について詳しく知りたい方は、市民生活課ホームページをご確認ください。